パラスアテネ、型式番号 PMX001 パラスアテネは、アニメ機動戦士ゼータガンダムに登場する、超重攻撃型モビルスーツである、シロッコが開発した PMX シリーズのうち、本機は2番目に開発されたモビルスーツであるが、最初に開発されたメッサーラとは異なり、変形機構を搭載しておらず、純粋に攻撃力重視の重モビルスーツとなっている。シロッコは当初、ボリの奥様アン、ジオーと共に、本機を、チームとして運用することを想定していた。そのため、各モビルスーツにはそれぞれ役割が与えられており、パラスアテネは複数の宇宙戦艦を撃沈できる火力を持つ銃撃機として運用された。型と前腕部にビームキャノン6門、グレネードランチャー付きツインビームガン、ミサイルランチャー8門と、ビームサーベル2門を備えたシールド、可動シールド1対、フットクロー2本、大型ミサイル8発がフル装備されている。これだけの兵器を搭載し運用するために、本機のベースフレームは大型化され、シロッコ初の自作モビルスーツ、メッサーラに匹敵する大きさとなった。パラスアテネは、メッサーラの開発中にシロッコが戦闘用との異なるニーズに対応するために考え出した設計で、当初は自身が使用する準ニュータイプ専用 MS として想定されていた。本機には大量の武器が搭載されており、その大型化は運動性や機動性に影響し、他のモビルスーツとの近距離戦闘では不利になった。また、フレームが大型なのは、サイコミュ系のインターフェースを搭載する予定があったためとも言われているが、確認はできていない。パラスアテネのバックパックには、スカートアーマーに搭載されたメインスラスターを支えるスラスターが2機搭載されており、この設計により重量級モビルスーツの出力重量比が改善された。主な、敵の検出手段として単眼式を採用し、山の形をした新しいファインダー軌道を採用するなど、今までのモビルスーツとは、デザインを一新している。ファインダー軌道を傾けて後頭部まで延長し、360度の敵視を可能にしたのであった。この設計により、敵を発見する能力は向上したが、主な探知半径が1万、100メートルしかないため、不利な条件となってしまった。シロッコの構造は、火力増強のため、ムーバブルフレームの高さを27メートルに拡大する必要があり、ティターンズの協力により MS の装甲とフレームに、ガンダリウム合金が使用された。フレームの大型化に伴い、ヒートシンクを大型化し、露出型ヒートシンクを採用することで、全体の重量負担を軽減した。背面には武器マウントを兼ねた可動式シールドを装備し、アンロード時にはある程度の防御力を発揮する。コックピットへの入り口は、胸の上部と首の間にあり、襟元のアーマーがコックピットを固定するように設計された。本機の出力不足の問題を回避するため、シロッコは38,500kg の高性能スラスターを装甲の裏側に、29,500kg のエンジンを2機搭載したパワーパックを、背中に配置した推進システムを設計。胴体全体にある15個の制御ノズルの相互作用により、90トンの全重量にもかかわらず、一定の操縦性を保つことが可能なのである。機体は対艦攻撃に重点を置き、特に遠距離での攻撃性能に重点を置いて設計されている。ビームキャノンを8門フル装備し、足元には機械爪を装備。対艦用の大型ミサイルや2連装のビームライフルなど、使用できる武器の数は当時の通常のモビルスーツの数倍以上となる。その威力は巡洋艦に匹敵するものであった。古代ギリシャ神話の、ゼウス木星の心から生まれた戦いの女神、パラスアテナに由来するこの機体名は、その名の通り、パラスアテネと名付けられたのである。しかし、エンジンパワーがないため、操縦性は水準に達しておらず、また機体が大きいため、動きの柔軟性に欠けるのが最大の欠点であったと言える。アニメ、機動戦士ゼータガンダムの第28話で、レコアロンドが特殊任務で民間人を装ってジュピトリスに潜入した際、すでに本機は完成していた。この時はまだ未塗装で、脚部の爪が上がっている状態であった。レコアはこれをスケッチブックに書いたが、アーガマ号のクルーには報告しなかった。レコアがティターンズに投降した後は彼女に与えられる。主な戦果はバスクオムを乗せたドゴスギアを沈没させたことである。最終決戦では被弾し、
エマシーンのガンダムマーク2と一騎打ちとなり、マーク2のビームサーベルでコックピットを貫かれた直後に、マーク2を攻撃した、ヤザンのハンブラビのビームで破壊された。それではここからは、本気に関する人々の声を見ていこう。何気にでかいよね。背中のあれってミサイルだったんだな。アニメで使ってないから知らなかった。何気にゲームだと代名詞になってる対艦ミサイルを使うことがなかった。というよりドーベンウルフと並ぶ使われなかった武装の数が多い MS。レコアさんでは使いこなせなかったか。白兵専用のジオの援護としての重武装ってコンセプトは好きだけど、ジオというか白っ子が突出して強かったから役割分担はあまり意味がなかったような。意外に長距離射撃は重視してないよね。対艦ミサイルを除けば2連ビームガンに拡散ビーム、シールドミサイルと近距離射撃に特化してる感じだから、役割は後方支援ではなく、あくまでジオに随伴しつつの支援なんだろう。重量級 MS ながら、劇中だと運動性や機動性もなかなかのものであった。背部、スカート内部、腰部スタビライザー、脚部と大型の水力源が結構揃っているおかげか。あれに関しては白っ子の僕の考えた綺麗なモビルスーツな気がする。強敵な悪役として見ないで、自作できるレベルの重度モビルスーツを他がこだわって作ったカスタムカーの世界でのかっこよさ優先でカスタムした車みたいな。対艦用 MS なのに脚袋を装備する意味はあるのかな。格闘戦用兼足場固定用だそうだが、砲撃支援を主眼とするなら接近戦に持ち込まれた時点で連携失敗だからな。MS 開発の時代を先取りする白っ子が作った第4世代相当の機体だから弱いはずはないんだけどな。活躍がないのはパイロットが悪かったのか。パラスは機体性能自体は第2世代 MS だぞ。火力だけは第4世代 MS 相当だったってだけで。火力自慢という機体だがダブルゼータやドーベンウルフに比べるとかなりしょぼいイメージ。動きも遅いし、まさに自走砲的な機体だと思う。白っ子製 MS は一見性能高そうに見せといてどこか抜けてるとこがあるよな。第4世代 MS の先駆けみたいに言われるけど、馬火力による対艦戦だけでなく、対 MS 戦も大水力×弾幕×オールレンジ攻撃でなんとかしてしまえる本物の第4世代と比べると、対 MS 戦、特に対マン戦闘に弱いのがあまり第4世代っぽくないと思う。まあ MS 戦はジオに任せて対艦戦に専念するというコンセプトを無視して女の戦いを始めてしまう運用のまずさが主因なんだけどさ。第4世代 MS は一気当選の戦闘力を求めた結果、あの重武装や多機能になった感じだから支援用に高い火力を与えてるだけのパラスアテネは似て非なる存在だと思う。実はレコアが寝返る以前に完成済みだけど、もともと誰が乗るつもりだったのか気になる。たぶらかして乗せる女性パイロットを品定めしつつ未定のまま設計製造してたんかな。背中のミサイルが羽みたいに見えるのほんと好き。あれは白っ子流の火力全振りの MS。 ジオは総合的でメッサーラはスピード、ボリノークサマーンは索敵と格闘に特化してる感じだよね。対艦ミサイルは劇中だと使用シーンないどころか装備されてすらいないんだよな。ドゴスギア落としに行った時くらい持って行ってたらよかったのに。誘導兵器が効果薄の世界で後輩のようなでかいミサイル積んで役に立つのだろうか。余計なパイピングが多くて何かジオン寄りなデザインラインなんだよな。ネオジオンの機体と言われても信じてしまいそう。個人的にはジオよりも見た目がラスボスっぽい。あれだけ大型なのに機動性と俊敏性は高いから、ジオのフレーム検証か同一親試験用フレーム骨格はジオと同じなのかもしれない。機動性と装甲を重視すらスタート推進剤装甲で気膨れしたジオとは対の重武装、重攻撃、高機動その分軽装。でも、格闘戦は弱いらしい。原因は武装ビーム砲つけすぎと装甲サイドアーマーが足に直接、パイプかなりむき出し。なぜかビームサーベルが既存 MS と同一結果、波長が短いジオに隠し腕をつけようと思いついたのは、パラスアテネの問題点があったからかもな。イメージとしては攻撃機かな。艦隊陣形内部に潜り込んで敵艦に肉薄してミサイルばらまいて逃げるタイプの、本来の三位一体運用だと、クマさんが敵を捕捉、そのデータを元にアテネが狙撃、近接防御ジオが担当だから、攻撃機というより自走砲か狙撃手。一番やられたらいけないクマさんが最初に落ちたせいで、活躍できなかったアテネ。
スポッターがいない狙撃手なんて宇宙世紀ではただのお荷物ですよ。機動性は高い上に武装の代替は途中でパージ可能、火力は東大随一なことを考えると拠点強襲や防衛が一番向いてる機体なんだよな。時代で言えばデンドロビウムの縮小版と言えなくもないし、ミサイル仕込んだ円形シールド、頭てっぺんの一本頭脳、十字に一本足したようなモノアイレール形状からデザインモチーフは何気に弦だったんじゃないかと本放送時からずっと思ってる。ゼータガンダム最悪のヴィランであるバスクを葬るのが味方メインキャラではなくこの機体という衝撃。それではレイムさん、そろそろ終わりましょうか。はーい。視聴者の皆様、最後までご視聴いただき、誠にありがとうございます。グッドボタンとチャンネル登録お願いします。この動画を気に入っていただけた方は、もう一本、チャンネルの動画をご視聴いただけましたら幸いです。